新鮮漏洩集は、日本の漏洩のための歌集、漢詩集。上下二巻。藤原元都市線。蕎麦天皇の頃成立。成立年未承ながら1135年以前である。ことは確実である。部類の名称や配列など、編集方法を藤原近藤線、和漢漏洩集に習ったと言われ、漏洩に供された和歌や漢詩、漢文が集められている。上下二巻。 上官を春、夏、秋、冬の四字部、下巻を雑大部の稽古部に分類し、各部を採別して、各項目に見合う漢詞の修句や和歌を掲載している。漢詞は、文鮮、潜在格、和漢漏洩集、和歌は、五詩和歌集に多く取材している。白巨意、源、淳、菅原道真、大栄こと、菅原文言の作が多い。 中国詩人の日周句が減少したのに対し、日本詩人によるものが増加し、秀才詩歌の傾向も一条天皇時代の恩賀な作風が重んじられるが、親味には乏しく、弊社の権威や知名度は、藤原均等のそれに及ぶべくもなかったので、後世に与えた影響は和漢楼栄衆ほどではない。秀才された漢詩はは540句、和歌は203種。 和漢老栄衆と共に印象台として親しまれ、中世の軍記物や用局などに引用されるものも少なくない。藤原元都市が自賛し、自筆した巻小盆である。雲紙に金銀の霧箔を巻き、銀霊で花鳥を描いたものを用いている。老熟した個性的な書風である。ありがとうございます。